こんばんは、 SBFJ 利根川です。深夜の国道16号線からお届けしています。千葉北インターから姉崎袖ヶ浦、そう、向かっているのは小備津川。荷物を担いでエッサーホイサ、まだ薄暗い道を突き進んでいきます。昼対策、虫除けスプレーも全身に振って、長靴、手袋をして、ここももちろん前も閉めて、あっつー、あっつー。今日は荷物を厳選かつ詰め込んできました。食料、麦茶1リットル、撮影機材、釣り道具を取り出してから初めて釣り台にたどり着きます。釣り台は銀閣のスリム、ヘラブイと一緒に買ったので値上がり前でしたが、懐は相当痛みました。ずっと使っているスーパーが 5.6 キロに対してスリムは 5.3 キロ、 300グラムも軽くなりました。いや、あれ 1,2 キロ減ってるのかなと思ったら全然軽くなってないんですね。まあ、いっか。釣り台の準備が完了しました。名前のステッカー、完全に自分専用の名札です。竿はヘラブイの23尺といきましょう。まだヘラ釣ったっけかな、飴玉と一応ヘラ出てたかな。 V23 仕掛けは最小限の21、24、26しかないですが、24縮めるにも24が1個しかなかったので26を縮めちゃいます。これを縮めて23にしましょう。3尺長いので結構余りますね。じゃあこいつを切っていきます。今まで外れたことはないですが、ここはある程度型がいいので念のためビニールテープをぐるぐる巻きます。引っ張りながらぐるぐると。じゃあこっち一投目よろしくお願いします。よろしくお願いします。いつもはあぐらですが、今回は水の中から出たり入ったりするのでまたぎでございます。水深は約1メートル、ギリギリないくらい。餌は団子餌を2つです。ああ、左のちょっと深いところに入ってしまった。左だとちょっと深くて右だとちょっと浅い。さあ当たるかな。今回重りがべったりそこについたいわゆるドボンでやっていますが、釣りをスタートして数頭、まあ、時間で言うと10分くらいが経った頃から、道と重り、餌、近辺に魚がいるのか、ふわふわと浮きが動いてます。ですが力強く下方向には入りません。20分くらいが経過した頃、チュンと入りましたが、まあこれは見返してみると動き的に食ってないですよね。ないっすね。すげえいますよね。魚はいますが、なんだか食い気がない感じなのでグルテンをつけてみます。この時期だから団子で大丈夫だよと地元のおっちゃんのアドバイスを聞いて、荷物を最小限にするためグルテンは置いてきました。やっべえ、すげえ左散った。グルテンではないお麩で作られている団子餌、そのものは軽いですが物量があるのでグルテンより重い。もう荷物はパンパンです。長野でお世話になった黒岩さんは私と違って力持ちですから、荷物を軽くすることなどを考えません。ノズリ用の餌をすべて持ってきてるはずとのこと。つまり長野県はノズリ湖で使った餌がすべて入っているということですよ。利根川の大好きなグルテンセット、イモグル、ワタグル、シンベラグルテン、そこがある。イモ、ワタ、シンベラ、そこ。黒岩さんありがとうございます。ぐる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 。コンパクトタオルを足元で給水、ジョイ。本当に本当に本当に救世主でした。当たってたか。グルテンですね。
前回ここで釣りをした時に得得した極意は沖で浮かせてスーッと持ってくる感じでしたが、藻に潜られて待ってれば魚が出てくるというのは今の藻の濃さだと無理でした。全く出てきません。ひこもりです。沖がどんな状況なのかというと、撮影したものがこちらです。23だとキュイーンっていかれるんで、ここグヤーっと持ってこなきゃいけなくて無理ですよ。どうにもこうにもダメだったので立ち上がります。 2,3 分経ってしまったこともあって、もう最後は道糸を持って引っかかったハリスが切れてくれることを祈って、プチッと来ましたか。どうでしょうか。切れちゃったかもしれないですね。残念、何の感触もありません。地元のおっちゃん、地元のおっちゃんも釣っております。なさってるね。ああ、こんな人が。ちょっとあれですが、20センチほど仕掛けを詰めます。ちくしょう。この一頭は当たる直前までスキップしますが、合わせた後魚が乗ります。その後藻に潜られずに戦えるのでしょうか。竿の尻、竿の末端ですね、そこにぴったり重りが来るよう仕掛けを作っていましたが、さっきご覧いただいた通り20センチほど詰めちゃいましたから、まあ結果はどうぞご覧ください。入るんじゃねえ。入った。針が下向きでかかっております。30センチちょいのヘラブナさん、ありがとうございます。よいしょ、ありがとう。泳いでたかな。本当は見えていません。一時はどうなることかと思いましたが、釣りを開始してから約1時間で釣ることができました。しかしその後の状況はというと、空振りに次ぐ空振りで腕が疲れてきました。まあ、そんな中、長野の黒岩さんがなかなかいい魚をゲット。まあまあですね。まあまあいいですよ、はい、黒岩さんおめでとうございます。はい、ありがとうございます。現在の時刻は7時半、 BGM なしでお届けしています。鳥のさえずりが癒されますね。ですが浮きの動きはというとやばいです。4メモリ入っているところからズズズズズッと入ったり、もう訳が分かりません。流れが地味にあるので重りベタのドボンにしていますが、本来であれば釣れるような動きの食い上げ、刻みあたり、まあ、一通り取ってみましたが、どれもこれも食っていません。12月に釣りをした時は当たれば必ず食ってたのに。おい、これはアッパーかい？アッパーなのかい？アッパーなのかい？網に入れてから確認しようと思っていたら、針が外れてしまったので、顎の下から針がかりしていたアッパーとしておきます。残念。ごめんね。水ぶっかけてきやがった。当たりきりになってしまうので、ハードスリービッグをつけてみます。
これにケースに入れて持ってきました。ハード3ビッグどうだろう。力玉ハードエールが発売されてお役御免の廃盤となってしまったハード3ビッグをつけてみました。これがですね、両団子をやっていた時と同じような全然食い気のない感じになっちゃいました。片方がグルテンだともっと興味を示すんですが、色としては同じ白い色なのに不思議です。別のところで釣りをした時の話にはなりますが、ボソボソと柔らかいグルテンを比較して使ってみましたが、心なしか柔らかい方が食いが立っていたような気がしたんですね。それが今回食感というか感触、ハード3ビッグと、グルテン団子、これを魚が判別本当にしているんだなぁと改めて思いました。力玉でもダメだったし、グルテンでもなんかこんな動きじゃ難しい。そろそろ床休めした方がいいかもしれません。いやでもなんかこれは擦れてる気がします。擦れてる気がするし、いや勘弁してくれ。ああ擦れてますよね。ああそうですよね。ああ竿を暁18尺に変更しました。短い。魚を沖で浮かせるというセオリーが通用しないので、とりあえず今日持っている一番短い竿、島の暁18尺で魚がかかった瞬間、そこから強引に引いてみようと思い、水深に合わせて浮きの調整をしつつスートをしてみました。ですが全く反応がございません。グルテンでも団子でも同じでした。手前に水草が生い茂っているとはいえ、さすがに近すぎたのかもしれません。おやつに値引きされたフレンチトーストを食べていたら黒岩さんがヒット。8だ。おお。8、4パチある。島の豪作21尺で仕留めた48センチ。ですがこの直前に悲しいことがありました。うわうわ台を移動するとき盛大にすっ転んだらしいですが、怪我とかなくてよかったです。さてさて、竿を先行21尺に変更しました。また仕掛けを20センチほど詰めます。チキショー。こちらはこちらで魚が全く仕留められません。とりあえず一つ釣っているので気持ち的には楽ですが、地元のおっちゃんも黒岩さんもどんどん数を伸ばしてます。私は23尺だと長すぎて、18尺では全く反応がないなら間の21尺でどうでしょうか。やってみます。食ってそうな動きですけどね。あ、ついてる。あ、外れちゃった。あ、外れちゃったよ。もう笑うしかありません。竿がもし月光強しの21尺だったらと一瞬思いましたが、あれはあれで意外と重さが乗ると胴まで曲がる設計なので苦戦しそうです。来ましたが、でまあ強引に引っこ抜けそうなの で、 で、ね、まだ少しだけマシかもしれません。どうしようかな、買おうかな。よいしょ。よし抜けた。うわ、食ってねえ。食ってねえ。
そうですね、外掛かりです。うわあ、外れた。しかも優雅に泳いできやがった、優雅に泳いできやがった、優雅に泳いできやがった踏んだり蹴ったりでしたが、これは食いました。やっと食いました。今の今まで時間を忘れて釣りをしていましたが、時間は何時でしょうか。なんだかんだで11時57分、まだお昼です。この時確か地元のおっちゃんが切りよく10個、長野の黒岩さんが5、6個釣ってたはずです。利根川は1つ釣って、これがようやく2つ目。はあ、先が思いやられます。そうですね。よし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 。よし。やっと口が開いて口の中に入った。さっきまであのもうアッパーって分かるかかり方してたんで、あー両グルとしっかり口の中にかかってますよ。ああやっとやっと2個目。はい、ありがとう。ああ泳いでた、ありがとう。ちょうど12時ということもあり、ここらでお昼の休憩をしつつ、ちょっと長めの床休みをします。ここは昼の問題もありますし、寝っ転がるわけにはいかないので、そこら辺に腰をかけて休憩。もちろん虫除けスプレーを大量に吹きかけます。ということで、ここまでを前編とします。チャンネル登録をしてお待ちください。ここまで藻に突っ込まれすぎてモヤモヤしていたかもしれませんが、まあ、後半もちょっとは突っ込まれますが、利根川覚醒します。ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。